俺的には堀市君が一番俺は面白かった。いや、うまいっすね。カウントが多分うまいと思うんで。いや、堀市君ともうちょっと殴り合いたかったんですけど、手が出なかった。まあ、寝技で来るかなと思ったんですけど、やっぱりまあ、最初の打撃で、まあ、思い通りの試合でできた。いやまあいろんなちょっと動画を見させてもらったんですけど、まあどうなんだろうっていう、まあ復帰戦にはちょうどいい相手なんじゃないかなっていう、はい。まあ相手が慣れてるのは興味ないかな。まあ見た感じ寝技できなそうな人で、まあ打撃中心なんだろうなと思ってるんですけど、まあ俺の蹴りは痛いぞぐらいでいつも言ってるけど、まあ本当の蹴りを教えてあげようかなと思って今回は。いや今までも寝技は嫌だっつったけど、まあそれもちょっと絡めつつ、まあ寝ても立っても大丈夫ですよみたいな感じで。とりあえず秒殺っていうか速攻を終わらせたいんですけど、まあ相手次第で、はい。まあやるならとことん投げてやるし、まあ寝技でやるんだったらやってもいいし。もうどっちでも。あと一味違ってた、今年は僕を出したいから。まあ今までの俺とは違うから。はい、じっくり研究してきてください。俺が本物の蹴り教えてやるよ。俺の蹴りの方が痛いから覚悟しろよ。一応代表が最強だから。戦闘民族だ。トライ。2015年マスラは俺だ。態度強いんで覚悟しないでください。まあお前は本当に強いからいつも通り。大勢さんも有名で強いんですけど、うちの態度も強いんでよろしくお願いします。俺がマスラだ。